おはようございます。2022年12月10日土曜日朝8時です。いや意外とね波出たっすね。天気の方は晴れ、気温寒いで風の方はね結構無風に近いような状態です。で波の方ね意外と出てきて腰腹ぐらいセットであります。でただ人が多くってなんかあんまりしっとる人がおらん感じですね。で意外とねもうグーフィーがね良くて結構楽しめました。肩痛いんですけど肩と首かあらセット入った。さあ誰が飛ぶか。ピエールズ飛ぶでしょこの辺で。また誰かわからないシリーズになっちゃいましたね。ちょっとねやっぱ冬場になってくるとこの逆光で全然見えなくってこれぐらいの角度でないと偉いですね。まさか今日ねこんなに波出るとは思わなかったんで意外や意外って感じでしたけど、まあ、今日も楽しくやりました。明日もなんか後半ね風が強くなっちゃいそうなんで風が吹く前までだったらこんな感じでいけそうな気はするのでまあ朝から張り付いて見ていくのがいいんじゃないかなと思います。だけどこの人の多さはちょっとびっくりですマジで湘南かと思った。湘南だともっと多いかな。でまたセット入ったんで次はちょっとこっち見てみようか。ちょっとロングとかがいる方にこの辺の人乗る？乗らないね。出んのかこっち引っ張っちゃって。はい、そんなわけで朝の波状況こんな感じってとこで終わろうかなと思います。いつもねご覧いただいてありがとうございます。またこんな感じで配信の方してきますんでチェックの方よろしくお願いします。今朝も音畑修賀がお伝えしました。それではまたバイバーイ。